はい。というわけで、カッコーのいいなずけの PV やらせていただいたんですけども、このお話いただきまして、まあ、PV 撮りますってことで行ったんですけど、行ったら、その日にですね、まあ、撮り違い PV というのを、まあ、撮りたいっていうお話を、伺いまして、あー、わかりましたっつって、で何どういう、どんなのやるんですかっつったら、女の子のところを読んでくださいっつって、言われて、俺がみたいな。俺が読むの思えないな。逆側は内田さんが読みますって。ああ、内田さんがねみたいな。っていう感じでですね、やらせていただいたんですけども。なかなか、まあ、PV 尺だったらね、まあ、30秒ぐらいの、PV なんですけどもね。なかなかこういう役どころって、今まであんまり僕やらせていただいたことがないんですよ。お話自体はね、僕ラブコメとか、なんかそういう好きなんですけど、なかなかね、そういうお話いただく機会はないので、まあ、今回 PV という形でですね、やらせていただいてとても嬉しかったです。で、なんか、ほら、ひっくり返るじゃない。すっげえさ、いろんなこと考えてる。でもセリフもさ、一言しかないし、原作は、まあ、一巻がね、出てましたから、僕は Kindle でね、読んだんですけど、それネットで読んで一巻だけ読んだんですけど、でもま、この一言どうしよう、三人一言って、そもそも女の子、やったことねえし、みたいな、どうしようかなって思ってて、思ってやってたんですけど、まあ、なんか、エリカだけは、なんか、姉さんの声を、ちょっと想像して、姉さんベースで、作って、姉さんベースで作るってなんだって話なんですけど、姉さんベースで作って、で、まあ、そこから、まあ、ちょっと3キャラを分けていくっていう感じで、まあ、PV だったんでね、それで作ったんですけど、でもなんかさ、こう、男がさ、女の子の声出すときにさ、なんかちょっと、すごい個人的なこだわりなんだけど、なんかただの裏声にはなりたくないっていうのあんのよ。なんかこう、は、あーみたいな、なんかさ、女の子でーすみたいな感じにしたくないわけ。なんか、もうちょっとこう、なんか、これぐらいの音が入ってるけど女の子に聞こえるとこどこかなみたいな、みたいなやつを狙いたいわけ。だからさ、セクシーなやつってさ、結構簡単なのよ。なんか、こんにちはみたいな、ニュアンスで言えるわけじゃん。なんかさ、みたいなやつそういうのはさ、やったことないけど、私のこと、触っちゃダメみたいなやつはさ、やれるけど、でもさ、そういう感じじゃないじゃん。だから、女の子らしさがないといけないけど、でもなんかこう、女の子ねーすっていうのは、あんまりやりたくないっていうのを、ちょっとね、頑張ってやったんですけどね。まあでも、こういう、こんな声ですから、僕。もともとね。ただ、僕、びっくりしたんですけど、姉さん、まあ、男の子の方の声やってて、頭の方で、なんかね、結婚っていうセリフがあったと思うんですよね。二人で喋るとこの、なんか、俺が、なんかあなたが、結婚っていう、その結婚の声が似すぎてて笑った。溶けすぎじゃないと思って。二人溶けすぎないやつ。そこはやっぱね、さすが兄弟だなとか思いましたけども。まあぜひともこちらの PV 見れると思いますんで、ぜひとも、こちら見てみてください。はい。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。私と俺が結婚山城の作者が送る視覚関係ラブコメ。ある日突然俺の前に婚約者が現れて、いい名付けだから同居とか信じらんない。でも俺には好きな人が。私より頭がいい人じゃないと好きにならない。そこに妹の幸も乱入してきて。お兄ちゃんってお兄ちゃんじゃないんだ。俺の運命の人は誰。カッコーのいい名付け最新刊発売中。私と俺が結婚。山城の作者が送る視覚関係ラブコメ。ある日突然俺の前に婚約者が現れて、いいな好きだから同居とか信じらんない。でも俺には好きな人が。私より頭がいい人じゃないと好きにならない。そこに妹の幸も乱入してきて。お兄ちゃんってお兄ちゃんじゃないんだ。俺の運命の人は誰。カッコーのいいな好き最新刊発売中。なぎくん。
くなるわ。